こんにちは、あきらです。簡単エクササイズということで、どなたにでも明るく楽しく励んでいただけるエクササイズをご紹介いたします。今日は特に女性の方でしたら多くの方が気にしていらっしゃるこの横っ腹のたるみ、これを取るエクササイズをご紹介いたします。まずご家庭にあるこういった一升瓶ご用意してください。これをですね、片手にこのようにして持ちます。もう片方の手は頭の後ろに軽く添えます。で、この持った方の一升瓶を持った方の手をこの真横に下げていきます。真横に下げます。この時にですね、腰の位置は変えないでください。この下げる時に腰がこのように動いたりしがちですが、このように動かさずに腰はそのままの位置を維持してください。こうですね。で、一番下まで下げたら反対側に持ち上げます。一番下まで下げたら反対側に持ち上げます。で、この時にこちら方向に行けるところまで、体を曲げてください。真横ですよ。この時も腰がこのように動いたりしないで、必ず腰の位置は真ん中にキープしてください。こうですね。はい。で、大体30回ワンセットにして、左右交代してください。こうですね。真横に下げます。腰は動かしませんよ。真横に下げます。そして反対側に持ち上げます。下げて持ち上げて下げて持ち上げます。はい。大体30回をワンセットにして3セットぐらい行ってください。3ヶ月ぐらいで横っ腹がすっきりしてきますよ。ありがとうございます。